こんばんは。皆さん、こんばんは。アロハ。元気ですか？お元気ですか？はい、皆さん、大きな声で、元気ですか？聞こえました。はい、やってまいりました。本日も YouTube ライブ。はい、47回目となりました。なんかね、数字で言うと結構やってきたなという感じなんですけれども、今年はですね、順調に月1回のペースで、ここまで、8月まではやってまいりました。皆さんお元気ですか？夏はいかがお過ごしですか？早速ですね、チャットの方もありがとうございます。お母さん、こんばんは。そして、たややすやさん、アロハやすこさん、楽しみに待ってました。よろしくお願いします。元気です。と元気いっぱい答えていただいてありがとうございます。ミッキーさん、アロハいやー、嬉しいな、嬉しいな。みんな集合してるかな？いつもなんかね、ドキドキしながらね、袖でこうやって立って待ってるんですよ。なんかね、画面に映らないように。昔はこうやって待ってたんですけど、なんか、始まって3、2、1とかやられて、でもなんか、あれ本当に始まってんのかなみたいな感じで、ぼーっとしてたりとかして。それがあまりにもおかしいってことで、いつの日か、こっちから登場してくるというね、システムになっております。はい。いちごさん、こんばんは。ありがとうございます。皆さん元気でしょうか？お元気でしょうか？夏ね。まだまだ、夏ですね。暑いですね。また、なんか蒸し暑くなったような感じなんですけれども、本当にね、注意しないともう、外歩けないぐらいのレベルなのでね、私も、一番暑い時間帯どうしても外歩かなきゃいけない時は必ず日傘を差して、歩いております。ね、耐えられないよね。うん。はい。あ、みねこさん、アロハ。この間はありがとうございました。ね、いろいろと皆さん、いろんな場所で、リアルでお会いできて嬉しいと思います。さあ、8月は皆さんどうですか？この間の YouTube ライブが7月の14日だったんですね。ちょうど、1ヶ月ちょっと前ぐらいか。ね、何があったっけっていつも振り返るんですけど、もう1ヶ月前ってもうなんかあっという間すぎて、あっという間なんだけどすごい前のような感じでアロハフラとかねやったんですね、土日でね。桜木町のね、なんだろう、ハワイ王朝のミュージカルもう忘れてるみたいなもうすぐ出てこない状態になってる。もう暑い中やりましたよね。お疲れ様でした。2日間もね。それからオンラインレッスンものほパイパイがありました。それから何してたかな。あとはね、そう8月の8日にケイコ&リョウケイのライブが久しぶりに、タマプラザの3丁目カフェさんでありまして、こちらも大盛況で、おかげさまで盛り上がりまして、皆さんありがとうございました。あとね、そうだそう、皆さんが続々と集まってくれてるマミさん、ありがとうございます。こんばんは。熊谷さん、先月はリアタイできなかったので iPhone mini 握って歩いていました。ありがとうございます。今日はiPad mini か。iPad mini。うん。ふみちゃん、アロハー。どうにか元気です。よかった。なんか最近さ、なんかまた流行ってるじゃないあれがね。コロナも流行ってるみたいですからね。気をつけてくださいね。油断できないですね。だから電車ではね、マスクなるべくしたいなと思って人が多い時とかはしてるんですけど、もうマスクも暑いからね、なんか人が多い場所ではしましょうって感じですよね。はい。皆さん、夏の思い出は三丁目カフェで炭鉱節を踊ったことです。イエーイいいですね。そうそうそう。この間ね、今言ってたね、ケイコリョウケのライブあったんですけど、ゲストにね、パーカッションの田中亮さんがね、来てくれたりして、
2部が、いろんなカバーソングで盛り上がったんですけど、もう盆踊りやるって言ってね、メロ盆踊りがあるよみたいな告知をして、浴衣で何人か来てくれたりしたんですけども、その時にみんなで炭鉱節を踊りました。もう初めてね炭鉱節を踊ったっていう方もいたんですけど、なんかすごい思い出になったって言ってくださってすごい良かったです。もうなんかハマりそうです。私はねこの夏すごい盆踊りにハマって、何個か行ったんですけど、地元のね盆踊りに行ったりとか、あとはなんだっけ築地本願寺の盆踊りに初めて行ったんですけど、もうすごい良かった。なんか人がやっぱりすごい多いけど、あれなんですよね、屋台お店が全部その築地のお店の出店なんですよ。だからすごい美味しいものがたくさん出てて、で早めにちょっと行ったらまだそんなに並んでなくって、まずもうその美味しいものをいっぱい買ってビール飲んで1時間ぐらいお腹を満たして、そして盆踊り2時間半ぶっ通し踊り続けるということをやってました。もう楽しかった。はい、タイヤやすいよさん、1年が早いです。本当ね、もう8月半分以上終わってると思うと、怖いけど、まだまだありますよ。2025年は楽しんでいきましょう。夏もまだあるよ。はい、まいさん、今日はありがとうございます。夏休みでね、最初から参加できるって方もいるのかな。ともさん、ありがとうございます。はい、炭鉱節動画拝見しました。ありがとうございます。そうそう、ショートでちょっとYouTube のショートムービーにも動画にも出しているので、よかったらちらりと見てみていただけたら嬉しいです。ボンオドラーあれ熊石さんいたっけ？ボンオドラーって、そうそうそう、ボンオドラーのね3人がねって私 MC で言ったらみんなすごい受けてたんですけど、ボンオドラーっていうのかな普通。盆踊りする人を盆踊らっていうの合ってるかじゃあ。はい、ウクレレライブでミラーボールの下で盆踊り踊ったの初めてでした。恵子さん盆踊り好き、盆踊り好き。そうなんですそうなんです。ちょっとね好きと言っても別にいろいろ踊れるわけでは全くなくて、普通の一般のまだ素人なんですけれども、盆踊りのなんだ、これから覚えていこうかなっていう感じです。まだちょっと炭鉱節ぐらいしかちゃんとまともには踊れないんですけれどもね、でも楽しいですよね。分かんなくてもほら盆踊りってある程度こう見よう見まねで踊ってるとだんだん覚えてきて、一曲終わる頃ぐらいには踊れるようになってるみたいな。それでだいたい1回終わると2回目があるんですよね、盆踊りの。では炭鉱節、もう一度炭鉱節を踊りますとか言って、だからやったーとか思って2回目はなんか踊れるみたいな感じでまだやってます。で本格的にやったら結構ね厳しいんでしょうね。手の位置はこうみたいなね作法があるんでしょうかね。まだ知らずにやっております。すいません。これから勉強したいと思います。ともえさん、ももさん、こんばんは。仕事しながら鑑賞開始。お疲れ様です。今8時ですよ。まだお仕事してるんだ。皆さんね、じゃあちょっと乾杯しようかな。先にね。お仕事中すみません。お茶とかお水とかでお手元に何か皆さんお持ちでしょうか。私はちょっと白湯でございますでは乾杯。今日もよろしくお願いします。はい、リコプはおからにさん、こんばんは。昨日はお疲れ様でした。お疲れ様でした。そう。昨日はね鵠沼海岸で海の家でちょっとイベントがあって、ガブさんっていうね鵠沼の湘南の、DJ ラジオの DJ やったりとか MC やったりされたりとか、すごいね素敵ないいお声のねガブさんって方がいらしたんですけども、ちょっと亡くなられたので追悼の、みんなでハワイアン大好きな人が集まってガブさんの囲んでね写真を囲んでね思いを囲んでね集まろうというね
イベントがありました。そちらですごくね楽しく踊ったり歌ったりみんなでしてきましたよ。はい、やすこさん、浴衣姿のカバー写真素敵ですね。ありがとうございます。そうそう、インスタと今フェイスブック夏バージョンで、この間その三丁目カフェさんで着た浴衣を着た写真に今なってますね。はい、ビールで乾杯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 。レイレイさんも乾杯。ありがとうございます。だんだんいつものメンバーが集まってまいりました。さあ、ちょっと今日はねこんなちっちゃなウクレレでなんか片手でこんな感じ、ちっちゃなウクレレでやってみようかなと思います。このウクレレはヒデレレというね、真下秀幸さんという方がね作られているウクレレになります。ちょっと今日はこれ一本でやってみようかな。最近このウクレレを持ち歩いてレッスンとかね、ウクレレのレッスンとかにはだいたい連れて、カバンの中にねポスッと入っちゃうんで、とっても便利な子です。そしてしかも音がいいコアのウクレレでございます。ちっちゃいのに音がすごくいいです。あれ大丈夫かな。はい、じゃあ、今日の YouTube ライブのテーマはズバリ夏。ハワイ語だとカウベラというね言葉なんですけども、あんまりねハワイアンソングにカウベラなんていう言葉は出てこないので、なんかカウね、カウは季節、ベラは暑いとかね、暑いという意味なんですけど、ハワイってねそんな夏っていうのは夏っていうのはなくて、いつもね過ごしやすいねあったかい気候、寒気と雨季っていうのはあるんですけれども、まあ貿易風が吹いててすごく夏、日本みたいに蒸し暑いこの蒸し暑い感じとはちょっと違くてね過ごしやすいですよね。なのでちょっとハワイに思いを馳せて、日本でも夏にちょっとなんか歌ったり聴いたりしたくなるんじゃないかなと思うような、選曲をお届けしたいと思ってます。ぜひぜひ最後までお付き合いください。じゃあちょっとずつ歌っていきましょうか。じゃあちょっと皆さん知ってると思いますが、パーリーシェルズ。Shells from the ocean, shining in the sun, covering the shore. When I see them, my heart tells me that I love you more than all the little Bali shells. For every grain of sand upon the beach, I've got a kiss for you, and I've got more left over for each star that twinkles in the blue. Bali shells from the ocean, shining in the sun, covering the shore. When I see them, my heart tells me that I love you more than all the little Bali shells. For every grain of sand upon the beach, I've got a kiss for you, and I've got more left over for each star that twinkles in the blue. Bali shells from the ocean, shining in the sun, covering the shore. When I see them, my heart tells me that I love you more than all the little Bali shells, more than all the little Bali shells.
パーリーシェルズお届けしました。かわいい歌ですよね。すごい。あ、波にいちごさん、波に貝殻がかわいい絵文字が、うん、はい。ちょっとねやっぱりビーチな感じでね最初は行こうかなと思うんですけど、そう今日ねちょっとLINE と公式 LINE とかにも書いたんですけど、皆さんは今年のこの夏何かこう夏ならではのことってしましたか？なんかあったら教えてください。今日なんかそういうテーマでみんなと会話できたらいいなと思って、私は今年は盆踊りに行きました。浴衣を着ましたね。それもなかなかこうしたいと思ってもできない年もあるんで、したかったのにしなかったなみたいなね。あとしたいのはもう定番の花火をしたい。本当は花火大会行きたいけど、なかなか花火大会はハードル高くて行けないんですよね。なんかさ、知ってる人に連れてってもらった方がいいかなとみたいな、人混みがねどこで見るみたいなね、そういうのありますよね。あとはそう線香花火がしたい。なんか何年か前もそれ言ってた気がする。あとはなんだろう、皆さんは何ですか？なんか食べたいものとか。スイカあんまり食べてないの。かき氷は盆踊り会場で食べたかな。はい。ありがとうございます。やすこさん、かわいい T シャツとピンクの花、素敵ですね。ありがとうございます。今日はね、ちょっとピンクのちょっとジンジャー系のお花にしてみました。T シャツはなんかよくわからないこれなんだろうみたいなね。グランスグランスって何って思って今日なんか調べてたんですけど、なんだっけな意味、ちらりと見るチラ見するみたいな意味なんですよ。どういう意味でなんでみたいな感じだけど、 T シャツのさ文字ってこうなんかあんまり意味がないの多いですよね。なんかほら外国人が変な日本語の T シャツ着てる時あるじゃないですか。あれみたいな感じで日本人もなんかよくわかんない T シャツ結構着てるんじゃないかなと思って、海外とか行くとなんか指さされてそれ何どういう意味とか言われる時ありますよね。ないですか？なんかそんな話でもいいですけど、なんか面白い話があったらぜひ皆さん。マミさん一緒に歌ってました。タイヤ生さん夏らしいこと何もしてないんですか？嘘。ハワイアンのライブに行ったとかそういうのはまあ年中か。ミッキーさん、はい、先月のアロハフラミュージカル家族で見に行きました。本当に楽しかったです。20歳の娘が神保さんのナレーションがとても面白かったしダンディーで素敵と言っていましたですって。あら素敵、よかったですね。わお。でもねすごい本当に楽しかったんですよ。大成功だったと思います。フラの役者さんっていうかミュージカルっていうかね、別にセリフとか役者の方が歌うとかはないんですけども、市払うの方がねなんか立候補だったり推薦だったりで普通にフラダンサーの方たちが出演してくれてたんですよね。だけどなんかすごい頑張って練習してくださってて、なんか本当に上手で後ろで見ててすごい感動しちゃって、いろいろとこう設定があるんですけどね、こう会話をちゃんとねなんかしてるんですよ。演技するのにこうやってなんか話してる風とかいうのもちゃんとなんか考えてて、セリフをみんなには聞こえないセリフを言いながらアイコンタクト取ったりしてて素晴らしかったです。本当にありがとうございました。熊谷さん、久々に袋入りかき氷を食べました。いいですね。そんなんでもいいですよね。レインボーカラーこれレインボーカラー飛び出せって感じ。茅ヶ崎サザン花火大会行きました。最高。いいな。
みねこさん、今年はやっぱり盆踊りかなスイカはたくさん食べましたね。夏にスイカってね、やっぱり体の水分を出してくれる作用があるんですかね。だから夏の食べ物ね、きゅうりだとトマトとかなんかそういうのを食べるのってやっぱり夏に食べるのはいいみたいですね。体冷やしてくれるとかね。はい、線香花火しました。スイカも大好物なので食べてます。いいな、スイカ食べたくなっちゃった。うちにないな。母の施設に行って、夏祭りに参加。あら、いいですね。そういうのもちょっとね、夏って感じで。お祭りまだまだ多分ねあると思うので、チェックしてどっか行こうかなと思ってます。合間に。はい、じゃあちょっとおしゃべりしながら2曲目ですね。まだね行ってみたいと思います。続けてちょっと海の歌、これは、ふきらうソングっていう曲歌ってみようと思うんですけど、ふきらうはね、地引き網の歌です。魚を取ってルアウ、ね、宴会をしよう、漁にはもってこいの日だよっていうね、そんな楽しい曲です。よくそれこそハワイのルアウショー、なんかご飯食べながらショーを見るようなところでもよくこの曲をお客さんと一緒に踊りましょうってやったりとかねするような代表曲ですよね。ちょっと久しぶりに歌ってみようかなと思います。フキラウソング。We are going to a フキラウ、a フキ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 ラウ。 Everybody loves the フキラウ。 Where the laura is a cow at the big luau. We throw our nets out into the sea, and all the amma come swimming to me. We are going to a フキラウ、 a フキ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 ラウ。 What a wonderful day for fishing, the old Hawaiian way, where the fukila nets are swishing down we all lie and bay. We are going to a fukila, a fuki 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 fukila. Everybody loves a fukila, where the laula is a cow at the big luau. We throw our nets out into the sea, and all the amma come swimming to me. We are going to a フキラ、a フキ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 ラ。イエーイ、フキラウソング。ありがとうございます。フッキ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 ってやりますよね。多分踊りこう網を引く、フッキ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 ラーっていう感じで多分ねフラがあると思いますよ。はい、皆さんどうですか。今年の夏の思い出を語っております。はい、どこまで行ったかな。あこ姉さん、ミュージカル本当に楽しかったです。ありがとうございました。ね、お会いできましたよね。いちごさん、ウクレレのイベントでマレーシアまで行ってきちゃいました。すごーいすごーい、いいな。ウクレレのイベントあったんですね。なんか結構いろんなとこでね、行かれてる方多いですよね。日本の方もね。私もなんか行きたいな。誰か呼んでください誰かハワイアンシンガー呼んでくれる人いませんかね。海外行きたいな。もうさん、一緒にスイカ割りをしました。スイカ割りいいな。どこでしたんだろう。なんかね、ビーチとかでね、スイカ割りなんて、いやすごい何年か前に大人同士でやりましたけど、いつだったっけあれ懐かしい。普通に家の中でやった記憶があるあれ難しいんだよね、ほんと。はい、映画館で長岡の花火ライブを見ました。何それ、そんなライブがあるんですか、映画館で。
すごい。本物じゃないけどあの大画面で見れるっていうこと？いいな。知らなかった。私そうだ、今年まだ見てないけど、いつもあれですよ、 YouTube で花火大会見てご飯食べてるんですよ。あれコロナ禍からハマったんですけど、なんかね、どっかで花火大会やってないかなみたいな検索して、ちょっと一人で祭り気分でご飯を食べるみたいな、そういう趣味もありましたけど、今年やってませんね。レイレイさん、ビーチ花火大会見ました。みんな行ってる。かおちゃん、実家で見てる。ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。嬉しいな、嬉しいな。みわさんもありがとうございます。皆さん、夏休みかな？どうかな？もうお盆休みは終わったんですかね。お盆って15日までの人が多いかな。ね、お盆休みだったりとかね、夏休みだったり、お子さんがね、夏休みでお家にいる方とかもね、いると思いますけれども、まだまだ、まだまだあと半分ぐらいありますよ。8月。ということで、じゃあ3曲目いきましょう。ちょっとしっとりした曲は今日はあんまり少なめかもなんですけど、ちょっと夏祭りといえばブルーハワイ。そうそう。ということでブルーハワイを歌ってみようと思います。Night and dew and blue Hawaii. The night is heavenly, and you are heaven to me. Lovely dew and blue Hawaii.With all its loveliness, there should be love. Come with me while the moon is on the sea. The night is young, a dreams come true in blue Hawaii.My could all come true this magic night of night with you. Come with me while the moon is on the sea. The night is young, as dreams come true in blue Hawaii.My could all come true this magic night of night with you.My could all come true this magic night of night with you. ブルーハワイ歌ってみました。はい、夏といえばブルーハワイってなんかかき氷のイメージでかき氷のブルーハワイのイメージで選曲してみました。伝わりましたでしょうか？喉が渇く。
へえ、そうなんです。友達が新宿アイランドフェスで地引き網ソングを踊ったのを見ましたかな。そうなんですね。日本でもやってましたか。地引き網ソング。それってハワイアンの地引き網ソングですよね。今のフキラーソング違った日本のジャパニーズ地引き網ソングじゃないですよね。そういうのもあるのかな。日本の地引き網の歌とかね、盆踊りがちょっと盆踊りみたいなのでね、ありそう。なんかあった気がするな、そういう盆踊り。この間築地本願寺でなんか地引き網っぽい踊りを踊った気がする。でもどこの踊りかがまだわからない。どなたか知ってたら教えてください。かほちゃんありがとうございます。あら、かほちゃん誕生日前夜幸いおめでとう。自分の誕生日なのにチップくれたの。ありがとう。Happy birthday to you. Happy birthday to you. かおちゃん、おめでとう。いや、ちょっと今日、ほら、お誕生日の人とか、まだ他にももしかして8月生まれの人いたら、ね、ぜひぜひ、自己申告お願いします。ありがとう。嬉しい。ミッキーさん、素敵です。ありがとうございます。優しいブルーハワイ素敵です。練習したのを思い出しました。そう、今日はね、ちょっとね、なんか、サウンドチェックしてる時に、ちょっとなんかボリュームがね、なかなか難しかったんで、ちょっとウクレレはなんか優しく弾こうって今日決めてやってます。いつもよりちょっとソフトに弾こうかな、みたいなイメージでやってみてるんですよ。ブルーハワイの味って謎です。確かに。あれ何味なんだろう。ブルーハワイの青いのって何味なんだろうね。ほんとラムネっぽいくもない。青のイメージだとなんかラムネとかのイメージだけど、なんかちょっとトロピカルな感じなのかな。誰か知ってる？何でも丸投げ。誰か答えてくれるかと思って。いやおめでとうございますってミッキーさんも言ってます。みんなでは祝い合おう。しっとりブルーハワイ素敵です。今は日本よりハワイの方が涼しいのかしら。涼しいですよ。なんか気持ちがいいって感じですよね、多分。やっぱりカラッとしてるっていうか、暑くても。そうなの。お誕生日おめでとうございます。ハッピーバースデー。みんながお祝いしてますよ。いいですね。お祝いし合いましょう。毎月やればいいんだけど、いつもね、ちょっと忘れちゃうから、もうみんな自己申告でお願いします。ね。夏生まれだ。よいしょ。次は、そう。じゃあちょっと歌いながらね。そう、次に歌ってみようと思っている曲はですね、ちょっと初めて YouTube でやるかな。ドキドキしておりますけれど、また。ちょっと珍しい曲で、この曲知ってる人いるかな。マウイ島のね、ハナという場所にあるとあるお店の歌です。ジェネラルストア雑貨屋さんで、もうそこに行けば何でもかんでも揃うよみたいなね歌なんですけども、長谷川ジェネラルストアっていうお店です。その名前がタイトルにそのままついてるんですけれども、1910年からそのお店今までずっと続いてます。何代目今何代目なんでしょうか。で、もともとは移民の長谷川さんという方がね始めたそうなんですけども、歌詞の中にはもうその長谷川ジェネラルストア行ったらあるものがもういろいろあるんだ、こんなものまであんなものまであるよみたいな、ベースボールハットもあるし、カウボーイハットもあるし、日焼け止めもあるし、パパイヤマンゴー、ムームーも売ってるし、ウクレレまで売ってるよみたいな、そんないろんなのがね出てくるんですよ。タイヤスヨさんは聞いたことありますかね。それがねもうね早口言葉みたいな感じなんだけど、そうちょっとチャレンジしてみようかな。噛まずに歌えるかな。
こういう場合はテンポを速くした方がいいのか遅くした方がいいのかちょっと考えよう。ちょっと勢いで言ってみようかではちょっと聞いてみてください。長谷川ジェネラルストア。Upon the island of Maui, far from Waikiki, there's a place called Hanada the Heavenly. When you go there, you got to see the Hasegawa General Store. As you walk through the doorway, a great surprise with a wonderful variety of merchandise, all spread out there before your eyes at the Hasegawa General Store. You find a baseball hat, a paniolo hat, samba free, and the latest magazines. Moo mango, and ukulele too, and in the hamburger for Malihini like you. Aloha when you first go by, and a sweet mahalo nui when you say goodbye. You can't resist it once you try the Hasegawa General Store. You gotta walk very slowly as you drove begin. So pineapple, city, and the bobbing teens. Space goggles, semi-fins at the Hasegawa General Store. Now if you want to llama, they will kelosi. If you want to lomi, they will loving cream. Sun guava jelly, just free at the Hasegawa General Store. They got the cuckoo nuts, assorted color cuts, sulfur spans, and papaya browns. A shiny boa calabash to catch your eyes. Some golly how if it's got to get dry. If you ever in Hana, it's sometimes there. You got to holler down to you know where. You just name it, got it there at the Hasegawa General Store. Hasegawa General Store. Hasegawa General Store. 長谷川ジェネラルストアでした。はあ、いやダメだったいや分かんなかった。みんな大丈夫だった何もうなんかカミさっき練習の時もっとうまくいったんだけどな。はい、また練習してきます。はあ、すごいね。もうこれもう歌うの大変よ。一苦労よ。もうぜひ皆さんもチャレンジしてみて。うん、すごい可愛い。これなんかね、ケーキちゃんとかが踊るとね、可愛いかなと思いますよね。これね、いろんなその表現。ムームー、マンゴー、ウクレレトゥ、ハンバーガーね、旅人たちが好きなハンバーガーみたいなね、いろんなものが出てきますそう、長谷川ジェネラルストアだけが堂々と歌えるっていうね皆さんも長谷川のとこだけ一緒に歌いたくなりますって書いてねえ、面白いよねウケてるね、楽しいのそう楽しい歌です。なんか夏はちょっと楽しい歌が歌いたいなみたいな。熱今のデッキに熱くなりました。ちょっと、進みましょう。このうちはね、この間のねタマプラザの3丁目カフェさんのライブの時に浴衣着てやったんですけど、その2部でねこれを持ってメンバー3人が登場するという、パーカッションの田中亮さんがこれをねゲットしてきてくれたんですよ。かわいい。うちは涼しい。なんかね、ほら扇風機ミニ携帯扇風機とか持ってるけど、もう最近すごい使ってて、あれをなんか夜寝てる時に部屋では冷房かけてなくて、間接的に冷房が当たってるようなかけてるような感じなんですけど、なんか起きてすごい暑いって思う時にミニ扇風機をなんか2個ぐらい使って自分に当ててるみたいなそういう使い方をして、それでまた眠るみたいな感じで使ったりもしてるんですけど、なんかねうちわ
とかね、センスもやっぱりいいなって最近思って、電車乗る前とか何気にセンスをこう忍ばせとくと、軽いしね、ミニ扇風機よりも軽いしさ、なんかすごくいいなと思って、自分の手で仰ぐのもいいなと思って最近思いました。かわいい曲、パイナップル。はい。ではさあ、皆さんも夏トークね、ぜひぜひ、もうネタ隙間で出たかな、もう皆さんの夏の話ぜひ聞かせてください。じゃあちょっとここからそのね、さっきから三丁目カフェさんの話ばっかしてんですけどまあそのぐらい8月は結構ね、そうハワイアミュージシャンだから夏は忙しいでしょとか、夏忙しいのにすみませんとかみんなに言われるんですけど、8月が実は一番私暇って言ったらおかしいんですけど、自分の夏休みなんですよ。なんか仕事が一番ゆっくりできて自分の時間が持てるっていうことが多くて、なのですごいもう今年は絶対夏満喫しようと思いながら毎日一日一日過ごしてます。でもちろんすごい仕事のなんていうんですか、仕込みっていうかもう秋にすごい仕事がいっぱいあるので、9月からがすごい忙しくなるので、その準備をお家でコツコツもやってるんですけども、ちょっと今はね夏の気分をもう満喫したいなと思ってるので、そのね夏の歌を歌うかと思うんですけども、この間歌ったそのライブで歌った日本の夏の名曲を皆さんにお届けしようかなと思います。この夏いろんなところで歌いました。その度に皆さんすごいね好評だったので、みんな大好きなサザンオールスターズの真夏の果実を歌おうかなと思います。ぜひ皆さんも一緒に歌ってみてください。涙が溢れる悲しい季節は誰かに抱かれた夢を見る泣きたい気持ちは言葉にできない。今夜も冷たい雨が降る、こらえきれなくてため息ばかり、今もこの胸に夏は巡る、四六時中も好きと言って夢の中へ連れて行って、忘れられないはずそう声にならない砂に書いた名前消して、波はどこへ帰るのか、通り過ぎゆくラワロー、愛をそのままに。マイナス100度の太陽みたいに体を湿らす、恋をしてめまいがしそうな真夏の
果実は今でも心に咲いている。遠く離れても黄昏時は熱い面影が胸に迫る。四六時中も好きと言って夢の中へ連れて行って忘れられないはず。そう夜が待ってない砂に書いた名前消して波はどこへ帰るのか。通り過ぎゆくラバロ愛をそのままに。こんな夜は涙見せずにまた会えると言ってほしい。忘れられないはず。そう涙の果実よ。ありがとうございました。真夏の果実お届けしました。イエイイエイイエイ。一緒に歌っていただけましたでしょうかね。はいはいはいや。やっぱいい歌だよね。あ、なみなみついでいたことを忘れてこぼしました。お水が美味しい。皆さんからの拍手ありがとうございます。沙織さんありがとうございます。嬉しい。女性のサザンも素敵。ありがとうございます。結構ねこの歌ってキーの高低差ね、低いところからすごい高いところに行くので結構難しいんですよ。はい、ありがとう。普通に日本人曲うますぎありがとうございます嬉しいな。Y さんもありがとうございます。お母さんはねサザン大好きですもんね。サザンファンのファンクラブに入っているお母さんが大好きな曲ですって嬉しいです。ミッキーさんも一緒に歌わせていただきました。皆さん拍手もありがとうございます。夏ね、夏ですね。やっぱこの曲は夏に歌いたいなってなりますよね久しぶりにちょっと YouTube ライブでも一回歌ったことあったかな。ちょっと記憶がなかったんですけども、高い声が出ないですねえ、どうする、低い方がいい、もう高い方もどっちに設定するみたいなね、キー中間みたいな難しいさあね、この間そのねライブでねすごいいろんなそういう日本のカバーやったんですよ。あとねブームとか歌ったりねしました。盆踊りの炭鉱節もね、もうすごいウクレレの炭鉱節もね楽しかったんですけど、ちょっと今日は炭鉱節はちょっと次回に撮っとこうか。次回っていつだってちょっとねあるとこでやろうと思っているので、皆さん生でまた炭鉱節ウクレレで踊れる時があると思いますこれ言っていいのかなぜひぜひ9月にある夏のじゃないウクレレのビッグイベントで皆さん来てくださいよ。月が出た月が出たよいよい、うちの山の上に出た。あまり煙突が高いのでさぞや
感じですチラリチラリチラリこんな感じでね、みんな単行節練習しておいてくださいね。踊りに来てくださいね。はい。あこねさんも一緒に歌ってくれた。サザン最高ね。いい歌作るよね。もうほんとみんな歌いたくなっちゃう。三振を習い弾きながら歌う。いいないいな、かっこいい。みねこさん、本当ですかこれはあれですね、ですね、はい、単行節をやるっていう話ですね。そうなんですよ。ちょっともしかしたらもう言ってる夏の終わりを感じます。何さっきのちょっと待って、三振を習い弾きながら歌うのが難しくてコツはありますか？三振だって、三振って難しそうよね。私ちょっと三振弾きながら歌ったことはないから全然違うような気がするな。ウクレレだったらちょっと私の場合だともうちょっと半分パーカッションのような感じでね、リズムをこう打ち出してるようなところはあって、伴奏って完全伴奏でウクレレはやってるけど、三振ってなんか歌と一体となって楽器と一緒に歌ってるような感じがすごくする。やったことないのでわからないんですけどもね、すごい興味はありますが、はい、踊りを単行節を復習しておいてくださいみねこさんね、三振もいいよね。なんか沖縄も大好きということで、すごいいい流れで、そうだ、次歌おうと思ってた曲はね、なんと沖縄の曲でございます。ちょっと三振みたいにとかそういうのはちょっと私は弾けないんですけれども、弾けないけど弾けないなりのちょっとやってみようかな、弾き語りで。この間のライブで歌った、一曲です。今度はビギンさんの名曲四万十の宝、四万十の宝、これをちょっとウクレレ一本の弾き語りスタイルでコードストロークでお届けしようかと思うんですが、この曲はね、ビギンのボーカルの比嘉栄翔さんがその石垣の島の子どもたちにこう自分のね住んでるこの島への思いっていうのをね聞いてもらって、聞いてアンケートっていうか聞いて、それを参考にして曲を作ったっていうことだそうです。歌詞がね改めてねカバーしてみたらすごく深くて素敵な曲だなって思いました。ちょっと私はね沖縄の人間ではないですけども、自分のね島、この日本のことをちょっと思いながらもね歌ってみようかなと思います。ぜひ歌ってください。そしてちょっと掛け声がねビギンスさん好きな方は知ってると思うんですけどサビのとこでいやささっていうのがありますね。すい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 いやささっていうのがあるんですけど、皆さんぜひ画面の向こうで掛け声をお願いいたします。ではやってみよう。四万十の宝2、3、僕が生まれたこの島の空を僕はどれくらい知ってるんだろう。輝く星も流れる雲も名前を聞かれてもわからない。でも誰よりも知っている。悲しい時も嬉しい時も何度も見上げていたこの空を、教科書に書いてあることだけじゃわからない大切なものがきっとここにあるはずさ。それが四万十の宝。
とうございます。僕が生まれたこの島の海を僕はどれくらい知ってるんだろう。汚れてくサンゴも減ってゆく魚もどうしたらいいのかわからない。でも誰よりも知っている。砂にまみれて波に揺られて少しずつ変わってゆくこの海を、いやそうテレビでは映せない、ラジオでも流せない、大切なものがきっとここにあるはずさ。それが四万十ぬ宝。僕が生まれたこの島の歌を僕はどれくらい知ってるんだろう。トゥバラマもデンサブシも言葉の意味さえわからない。でも誰よりも知っている。祝いの夜も祭りの朝もどこからか聞こえてくるこの歌を、いつの日かこの島を離れてくその日まで大切なものをもっと深く知っていたい。それが四万十ぬ宝。それが四万十ぬ宝。それが四万十ぬ宝。いやささすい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 ささすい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 いやささ。四万十ぬ宝。ありがとうございました。イエーイ。なんかちょっと珍しいよね、こういう感じ。いつもハワイアンな感じでやってるんですけども、たまにはねこういう感じでジャパニーズカバーソングを一人で歌うのもいいかなと思ってやっております。あ、すごいいっぱいイヤサーさん嬉しい。めちゃくちゃイヤサーさんになってる。ねえ嬉しいな。なんだっけ、沖縄の方っていらっしゃるんですか？いないかな。なんか沖縄の人って何でしたっけ、イヤサーさーって言うとなんか掛け声返してくれるっていうなんか決まりの言葉があるんですよね。ああいうのなんかこう言ったらこう来るみたいなね。沖縄の人知ってるかな。ちょっとごめん思い出せなくてなんか話題にもならなかった。いや皆さんすごいありがとうございます。三振とは違う優しいでも島を、思う気持ちは一緒。すいすいも言ってくれましたね。ありがとうございます。岡さん、ウクピク9月7日応援に行きます。楽しいいい朝さ。はい。
そうそうそう、ウクレレピクニックがねあるんですよ。今度一番近いイベントごとはですね、9月の7日の日曜日、6日と7日に2日間土日で開催されるんですね。横浜のハンマーヘッドという場所で。で、私は日曜日の日にまとめて全部ね出演があります。生徒さんたちと、出るのもたくさんあるんですけども、ついでにちょっと宣伝させていただくと、もうねタイムテーブルが出たので、10時24分からまずレイフラスタジオさんのウクレレチーム、フラスタジオのね皆さんに教えてるんですけども、ルアナというチームがカエルアステージというステージ、ちょっと一番大きいところの次に大きい2番目の真ん中のぐらいのステージ、カエルアステージで出ます。その後10時56分にもうなんか駆け足で行くんですけど、アロハピカケフラスタジオさんの、人たち皆さんと、ワイキキステージ、大きい方のステージ、一番奥のステージで演奏して、でちょっと時間空いて午後の2時32分から、ずっとウクピク出演させてもらっているアクアマーレというね、ユニットがワイキキステージ、大きいステージで最後に、夕方、ゲストのステージとして稽古両慶で、5時46分からカイルアステージ、真ん中のステージでやりますので、ぜひ皆さんそちらに遊びに来てください。そう待ってます。盛り上げてください。すごい楽しいと思うので、あっという間なんですけどね、もう本当にちょっとずつしか時間がないので、でもねすごい楽しいので、ぜひウクレレ好きの方は来てくださいね。あこねさんもありがとうございます。すいちゃんと言ってくださってる。いやさあさあの後にさあいやかな、そうふみちゃん、そう糸数さんそうよね旦那様、それなんか YouTube で見たんだけど、沖縄の YouTuber の人実験してて、街で沖縄の人に声かけて「いやさあさあ」って言うと「はいや」って帰ってくるっていう実験やってて、で旅行者の人は全然わかんない、キョドーンってしてんだけど、なんか本当のこの地元の人たちは言うとわーって帰ってくるので、車に乗ってる人とかもわーって反射的に帰ってくるみたいな面白い動画があったんで、そのことありがとう。それあ、モンキーディスコさん遅くなりましたが日本丸ありがとうございました。あ、俳優さん来ましたさっきね最初にね冒頭でちょっとお話しさせていただきましたね。ミュージカルお疲れ様でした。みねこさん、ウクピク、私も日曜日に演奏します。もう練習中だって。素晴らしい、見習わなきゃ私も練習しなきゃとか言ってもう大変、何曲覚えなきゃはい、ミッキーさん、ウクピック以前は毎年参加していました。みんなでギネス記録を出したことは楽しい思い出ありましたね。あれ何年前だろう。私もそこにいました。ステージの上から参加してた記憶があります。暑かったよね。でもちょっと今ほどは暑くなかった記憶があるんだけどね。みんなで野外のウクピクでね、みんなで一斉になんか何分何百人で行くみたいなやつでしたよね。懐かしい。ミュージカル楽しみました。ヤマトも行かれたよねありがとうございます。そうです。ヤマトもね行ったんですよって言って内輪の話になっちゃうめちゃめちゃちょっとテレビ電話状態になってきたふみちゃん、沖縄のお笑い芸人のジュン選手っていうの？知らなかった。たまたまなんか上がってきてね、面白くて見ちゃったのそういやそう今日のねテーマはね、夏らしいこと何しましたかっていう話だったんですけど、なんかもういいねこの夏らしいことみんなしてるね。いいですね。ということでもうあっという間に、そうだ最後の曲なんです。次でベラベラ喋ってるうちにちょっと告知コーナーに、ちょっと長い告知が何分かかるかなんですけども長い告知コーナーに行きたいと思います。次のライブはウクレレピクニック9月7日の日曜日に
朝から夜まで、夕方まで、終わりまでいます。エンディングまでいます。ぜひあったら声かけてください。あとは、次はですね、9月の15日の月曜日祝日は、ハッピースマイルコンサート、ピンクリボンチャリティーコンサートで皆さん乳がんの検診に行きましょうっていうね呼びかけをする、そんなコンセプトの、チャリティーコンサートに毎年出演させていただいてるんですけれども、今年は大阪公演に行かせていただくことになっています。場所がクレオ大阪中央というところ、皆さん大阪の方はよかったらね、ぜひお時間ありましたらいらしてください。ケイコ with オルオルというメンバーで、私と二村茂さん、ベースの茂さんとスラッキーギターの鈴木祐介さんと3人で伺います。そして、次はね9月の21日の日曜日なんですけども、今度は埼玉県に行きます。埼玉県の熊谷市にお風呂カフェ晴れ庭の湯というところがあるんですけれども、私はちょっとまだ当日初めて行く感じなんですけども、もしその熊谷周辺の人いらしたら来てください。一人で行きます。ライブが無料で、午後3時と7時の2回公演、弾き語り、こんな感じでやります。あとね、ウクレレのワンコインワークショップがあるんですよ。まだ何やろうかなって考えてるんですけど、500円で30分、4時と6時ね3時ライブ、4時ワークショップ、6時ワークショップ、7時ライブそんなスケジュールになっております。お風呂に入りがてらぜひいらしてください。なんかどんなとこなんだろうね。楽しみ。そしてその2日後は9月の23日の火曜日祝日、フラタヒチフェスティバル、これは神奈川県の相模原市民会館で、フラの皆様、たくさんのフラの皆様と一緒にコラボをする予定です。十何曲はがっつり歌うので、よかったらチケット取って見に来てください。そしてその後は9月の27日の土曜日みんなちゃんと聞いてるか分かんないですけど、9月の27日の土曜日に今度は茨城県に行きます。茨城県の土浦市水郷公園って読むのかな、そこの野外で霞ヶ浦ダンスフェスティバルというのがあるそうなんですけれども、そちらにゲスト出演させていただくことになりました。多分その日はねハワイアンの日なので、フラの方がたくさん出たりとか、多分出店お店もたくさん出るみたいです。そしてそこで、最後のラストステージの4時から私一人で演奏して、でメレフラタイムもあるので、よかったら皆さん飛び入りで踊っていただける感じだと思います。もし茨城の方、お近くの方はぜひ遊びに来てください。でその翌日は28日の日曜日にオンラインレッスン、最後のマイレスイングがコンクールの最後のオンラインレッスンマイレスイングがございます。ぜひぜひこちらもご受講もお待ちしております。あと近いねオンラインレッスンは8月にもあるんですね。まだねやってなくて、8月の24日日曜日も、あおやあえりろなおえよあははなおなおなら細かい屋根へかいぽっていうね、ちょっと、グレーのコードすごいいっぱい出てくる感じだと思うんですけど、とても素敵な曲なのでよかったら、まだ募集しております。8月24日オンラインレッスンです。誰でも受けられます。はい、じゃあこんな感じで、いっぱい喋ったな。はい。ジュン選手とレインさんは外せません。ちょっと後で検索してみます。ウクピクもぜひ来てください。遊びに来てください。ということで、じゃあ今日は本当にありがとうございます。最後の曲をお届けしたいと思います。最後はちょっとビーチソングでねお別れしようと思うんですけれどもオンザビーチアッターワイキーキー1 2 1 2 3 4ホニカはウィキウィキ Sweet brown maiden said to me, she gave me love
りがとうございました。本日のライブいかがだったでしょうか。なんだかね、あっという間の時間なんですけれども、いつも毎回。ということでね、次のね、YouTube ライブの話なんですけど、YouTube ね、9月がちょっといっぱいいっぱいになってしまって、ちょっとお外で頑張ってまいりますのでもしリアルでねお近くでお会いできる方がいたら、横浜、大阪、埼玉熊谷市、神奈川県相模原市、茨城県土浦市、どこかでお会いできたら嬉しいです。お待ちしてます。ちょっと他にも何があったかな。そうですね、その間にもねちょこちょこプライベートなコンサートもあったりなのでね、ちょっとあまりにも予定がちょっと組めなかったので、9月の YouTube ライブお休みになります。今年初めて休んじゃうな。毎月やってたんだけど。で10月にやろうと思っていて、今のところ10月の15日の今度水曜日なんですけども、水曜日に予定をしてます。皆さんぜひカレンダーに書いてください。書いててください。またね10月だったともうね秋の話とかになるのかなね、どんなテーマにしようか、これから考えますけれども、皆さんぜひねこのまだまだ夏って感じなので、残りの夏を楽しんでいきましょう。はい、じゃあちょっと皆さんのチャットを見て最後お別れします。はい、大川さん今日はありがとうございました。ミッキーさんありがとうございました。みねこさん、もうさん、やすこさん、いちごさん、ともさん、最後に大好きな曲聴けてハッピーでした。まいさん、今日も楽しかったです。ありがとうございました。こちらこそ、ともさんありがとうございます。モンキーディスコさん、ミュージカルのジンボリンの語りも良かったですかみんな。けいこさんの歌もすごく良かったですね。またよろしくお願いしますね。こちらこそです。またぜひコラボできたら嬉しいです。はい。今日も楽しかったです。マハロレイレイさんもみねこさんもありがとうございました。それでは、体に気をつけて皆さん本当健康第一でお水たくさん飲んでちょこちょこまめに飲んでね、暑さ対策しながら楽しんでいきましょう。じゃあ最後にエアハグでお別れしたいと思います。マハローパありがとうございました。はい、あこねさん楽しかったです。イベントどこか会いに行きますね。ぜひぜひです。はい、最後のおけ会今年は無事に参加できましたありがとうございます。やすこさん、とても楽しくあっという間でした。また次回楽しみにしています。今日はありがとうございました。本当にこちらこそありがとうございましたね。ほんとこのライブのためにねチップをくださった方も皆さん本当にありがとうございます。そしてこのライブ良かったなとか楽しかったなってちょっとでも思ってくださったらいいねボタンをぜひこのライブにポチッと押して帰っていっていただけたらすごく嬉しいです。励みになります。また、来月じゃない10月もよろしくお願いします。楽しみにしてます。ありがとうございます。アフイホーハグ皆さんありがとうございました。マハローアフイホーおやすみなさい。